古いデータにはなるんですけど、極端なカロリー制限っていうのは、もう基礎代謝が最大 40% 低下する。ちょっとこう期間があんまりこう長くない期間なんで、この数年間継続したってちょっと長い研究なんで、ちょっとなんですけど、ちょっとピックアップしてる人数が少ないんで、全員ではないんですけど、これぐらいしてしまうともう 40% も落ちるってことは、じゃあ寒そうですね。ちょっと寒いです。ちょっと急ぎで外もちょっと仕事してきて戻ってきたばっかりなんで。すいませんね。いや、全然。はい、始まりました。よろしくお願いします。お願いします。第7回ですね。寒そうですね。ちょっと寒いです。ちょっと急ぎで外もちょっと仕事してきて戻ってきたばっかりなんで。すいませんね。いや、全然。はい、始まりました。よろしくお願いします。お願いします。第7回ですね。第7回です。はい。これってライブのリンクは通知してるんですか？いつもX の方に通知してます。始まった。じゃあ変な、そうかそうか。じゃあいつでも誰でも。特に女性っていうのは男性よりも筋肉量が少ないんで、もともと基礎代謝量も少ないです。なのにさらに食事を減らしてしまうと、どんどん代謝が下がってきちゃう。で、前回お話ししたホルモンバランスの関係の問題も出てきて、より痩せなくなってきてしまうから、女性の場合はしっかりと食べる。そして動く。ここが一番ホルモンバランスの安定にもつながっていきますし、ダイエットがうまくいきやすくなります。寒そうですね。ちょっと寒いです。ちょっと急ぎで外もちょっと仕事してきて戻ってきたばっかりなんで。すいませんね。いや、全然。はい、始まりました。よろしくお願いします。お願いします。第7回ですね。第7回です。はい。これってライブのリンクは通知してるんですか？いつもX の方に通知してます。始まった。じゃあ変な、そうかそうか。じゃあいつでも誰でも来れる状態ではあるってことなんですね。そうです。まだ今このリンクは今これからもちろんやるんですけど、毎回上げてます。で、今日再編集したやつも見ました。ありがとうございます。